さて本日もあのミューテーションでプレイしていこうかと思います。もしよろしければお付き合いください。で前回ね、まあ、前回この地下都市ね、地下都市でまあいろんなミッションを受けてね、謎の部族ね、まあ、ちょっと地下でね、まあ、機械化のこうまあ影響を受けて暮らす方々がいるんだよね。そのメカウイルスの患者ね、メカウイルスの患者がこうまあね、この地下都市で暮らしてるんだけど、まあちょっといろんな問題があってね、まあ、その問題を片付けて、で弟ライエンのね後を追っていける道を教えてもらったところなんですよね。でね、まあ一応ねサブクエも開けましたね。まあ放浪者の部族の地下水路のまあねゴンドラね、ゴンドラを修理してくれってことなんですよ。まあそれをまあちょっと直しつつ行こうかなとか思っております。まあ、あとはこう武器の設計図を探すのと、まあ、地上に戻った時に、まあ、この地下で手に入ったコインの、価値をちょっとね、まあ、薬剤師の友達、まあ、綾音のね友達にちょっと聞くところもやらないといけないけど、まあ、武器設計図とゴンドラ修理、まあ、武器設計図なんかもうどこしたかは全然わからないよね。まあ行きましょうかな。そこの人早く修理に行ってくれって言ってるね。ここね見えないな、この周囲なんだよね。これね、まあ行きましょうか。一応こっちから行けるっぽいんだね。何の音、あ爆発音っぽいのしたけど今大丈夫、いるね。そうそう、アガシブキも欲しいよな。オッケー、ポイントゲット。エレベーターの、あ、部品、あ、しかも壊した、あ、マジか。そこ来る、部品が手に入ればエレベーターの部品、ゴンドラのことかな。それともただ部品かな。ちょっと待って、わかんないけど、これ破壊できるの、部品だ。アイテム、こっち側もなんかあるよな絶対。なかったなかった。ちょっとダメージ近づけた、いるね。落ちたのが怖い。あ、あ、グルーンポイント落ちた。あ、落ちた。大丈夫か。オッケーオッケー。エレベーターの部品手に入って。あ、そうなんかな。つけ。ちょっと、ちょっと待ってけど。いけそうだ。時代はさ、味方に入んないの。くそ。ちょっと。あ、まずい。オッケー。オッケー。やばいのいる、こいつ強いんだよな地味に。あ、待って別に。オッケー、ふっとえ、よし、オッケー。エレベーターの部品はこうやってんの、ここなんかあるね。回復アイテムとグレネードのやつかな。よし、行こう。一本道だね。一本道だよね。現状。ゴンドラの修理とかはどこでするのかな。
きますか。ちょっと抜ける。下か。ここに足子があるね。あそこには多分届かないよね。行こうか。上のさ、このさ、細い道あった。はい、あの上の細い道さ、絶対さあるよね。これここよ、ここ、これあっちょ、あっちょ、これの重い、少し重そうしっぽいな、どうここに乗れるパターンかなと思ったけど違うっぽいね。行っちゃった、さすがに。どういって、ちょっと落ちたらどうなのかな。やっぱりのいる、ちょっと待って、人が危ない。ちょっと死ぬ、下あんのかな、これもしかして。あれどうしたっけ、トウモロコシジュースある。トウモロコシジュースあるけど、ゴンドラの修理あっちか。じゃあまずはゴンドラの修理からいきましょうかね。といよ。あ、さっきのやつか。これか、修復出てたよね。あ。お、ありがとう。やっと揺れない地面に戻ってくれたよ。うっ、酔ってるさん。大丈夫？お、まだ地面が揺れてないよ。お、感謝の中心に、この宝箱の中身の宝を全部持てて。マジで？これか。あっ、あ、じゃあ、武器の制限だと思った。パワーアップ。あー微妙だな。まあまあまあ、でここが一応開通したんじゃないかなと思うんだよね。これで使用するとさっきのとこに行ける。あ、仲介層なかったね、気のせいか。 OKOK、これで一応まあ修理完了なわけですけど、そこ行けないかな。なんか行けそうだよね、上ね。上行けそうだけどな、どっから。ここ上行けんじゃない？どっからだ。あ、ここ落ちちゃダメなんか。ここは落ちちゃダメなんかい。まあ、多分マップには出てるかな。あ、ないな、行こう。そこ落ちちゃダメなのか。ここは、あ、ここもダメ。落ちて、落ちて下に行こうとするのダメっぽいね、どうもね。ちゃんとここは大丈夫だね、多分ね。よし、OK。で、トウモロコシジュースがあって、で、
これが、お、回復アイテムだね。で、これがコンピューター。あー、データのアップロードね。メール。一応メールなんか来てるかな。あー、メールめっちゃ来てるわ。最近メールチェックするところなかったんだよね。最近どう？アン。で、ヘレン・フロレンス。パパにされて関節のオイルを塗るように、またねって。一番手になる妹へ。姉の、一番上の姉かな。猫は好きですか？車は？カーショップに、スーパー猫カーキャンペーン参加してください。え、な、あなただけが猫カーを貸すため、ちょっとこれ行きたいわ。ディーラーさんから。最近どう？中村フロレンス。ノックスのニュース見た？建物半分が倒壊したって、これはもうね、ライエンと関係するっていうかね、もうアンのね、戦いだからね。レイモンド。あ、助けてくれたやつだね。一応ね、ボス戦でちょっとね、アンのもつれかで動けないところを助けてくれた人なんだけど、何者かよくわかんない。近いうちに頼みを通すかもしれないか。時間があれば手伝ってほしいだって。優しい一日。にゃにゃにゃー、スコープシティにお住まいの皆さん、スコープの美しい一日を楽しんでいますか？今日は人工日光。人工日光なのこれ、ちょっと待って。人工日光って初耳だぞ。どういうことだ？金メダルバーテンダー。お、君でバーテンダーになるというのは、来たよ、またバーテンダーの。あ、新武器入荷。強力な武器を取り捨てている。この機会を逃したら後はないよ。警察からの緊急依頼。待って、最近シティ内で事件が頻発しています。スコープシティ警察、一部の事件について第三者組織あるいは個人に捜査を依頼することを決定しました。我々の良好な協力関係およびレイモンド警官なんだ。あ、ちょっとこれ行きたいね。いろいろと起きてますね。新しい事件が。ちょっと一応、もしかしてこれセーブできることはさ、ワンチャンちょっとボス戦かもしれないから、ちょっと一旦セーブしとこう。行きましょう。まあ、回復はしなくていいと思うけどね。ここでトウモロコシジュース。ほんと、またここで売ってんのか。あ、売ることできる。いろいろ売ることできるけど、まあ、とりあえずはいいか。で、ここがまたライエンの。大丈夫これ。地下都市、すごいな。船とか、風力発電とかさ。どうなってんのよ。ああ、なんか敵来そうだな。大丈夫。来るよね。ああ、もうでかいやつ忘れてた。と思ったら違う。出来そうないどんが、お前らを救ったのは誰だ。奴の言葉に間違いはなかった。分かった気がするぜ。計画が始まる前にお前と遊んでやろう。計画が始まる前、何のこと？気をつけて、そいつ危険だわ。誰？計画って何？あの、弱さ。防御して、あー、ダメージ入ってんのか。
やばい。これはどうでしょう。死んじゃった。やばい、回復使いすぎだけど、もうない。やばい、死ぬ。くそー、ちょっとやらせたな。回復アイテムちょっと作っとこうかな。あいつ何者なんだろうね。突然現れてなんか遊んでやるだけど、ちょっと HP ちょっと回復しとこう。あ、こいつの前は大抵ボスなんだね。このジョス公園ね。トウモロコシ銃声さんはどうも、ボス戦前っぽいな。60円使っちゃうけど、まあいいや。え、バックパックいっぱい。あ、バックパックいっぱいってことは、あれ？うわ、回復いくしね。これ使っといて、待って、今 HP どれぐらいだ？自分の HP がわかん、あ、やばい、結構低いな。で、使っといて、で、ここで買っとけばいいのか。100回復。うわ、高え。待って、これ高すぎる。さすがに多分だけど作れると思うんだよな、回復。あ、作れる。このね、あ、バッグいっぱい、なんでいっぱい、いや、これまだ持てるよね。あれ、ちょっと待って、じゃあこれ、あー、爆弾いるか。ちょっと待ってよね。バッグ取っちゃうのかな、あれで。投擲用手榴弾、これを2個撃って、2個売れば多分枠が開くから、うん。で、ここ作って、で、これさ、枠取っちゃうのかな。いや、大丈夫だよね。一枠ないと、なんか作れないのかな。なんかあんのかな。あ、これで一応はいけるかな。回復3つ。で、プラスここで、トウモロコシジュース買うかい。ちょっと、緊急用に。
あ、高いんだよな。まあ、一応これでいこう。リタンちょっと根性でセーブしとこう。いつでもいけるように。OK。こいつ何もなんだ、本当に。え、待って、俺なんか弱い武器で戦ってた、俺。なんで俺弱い武器で戦ってた。なんでやねん。なぜかわかんないけど、弱い武器で戦ってました。なぜなぜなぜ俺は弱い武器で戦ってたのかな。ずっと弱い武器でちゃん、今までもしかして俺ずっとさ、強い武器とかお装備できなかったのかな。こいつ何者なんだ、本当に。夏のあの光る剣。出来損ないどもが、お前らを救ったのは誰だ。やつの言葉に間違いはなかった。分かった気がするぜ。やつ、なんか計画が始まる前にお前と遊んでやろう。計画ってのも分かんないよね。気をつけて、そいつ危険だわ。出た。はい。めっちゃ瞬間移るじゃん。あーくそ、ちょっと2連ちゃんだ、タイミング合わん。くそ、やばい、防御しきれないんだよな。ダメージ絶対取っちゃうんだよね。ダメージが、あ、まずい、2しかない。瞬間移動ずるいんだよ。くそ、フェイントよ。ほら、よし、サロン、ちょっと待て、絶対また戦う羽目になるよね。勝てたのに。またアンの精神世界か、これまたなんか謎の世界に夢か。こっちか、背景的な、なんかもう廃墟じゃないけど、どこなんだろう。行ける、こっち。あ、行けないな。
なんだ？姉さん、なんで言うこと聞かないの？またアンの記憶点多分これね。なんだってよね、なんかね、謎のこう化け物って呼ばれてるけど、ね、姉さん、あっ、ガーガーライエン、ちょっとアンがなんか暴走かなんかするのかな。何があったんだろう。なんだって？引っ越す。父親だね。引っ越す。え？やべえ、なんだ。なんか槍かなんかで突き刺さって封印されてんだけど。暗黒弁、逃げないで。これがもう追加の原因かな。逃げないでって言ってる。抜きなさい。これはあなたの力。アンも一体何者なんだろうね。そこまで詳しく分かってないけど、まあ、父親ホッさんとかちょっと、あ、ここで覚醒するパターンかな。え、何これ。ね、ダメージ入んの俺。圧倒的じゃないか。放浪者の人たちは助けてくれてる。目が覚めたのね。あ、私、何が起きたか覚えている？さっき変…あ、このことは後にしようか。この人たちが助けてくれなかったら。あの長老に言われてきたの？君たちを手伝うように言ってな。そこで倒れているのを見つけたから。さっきの銀髪の男が誰なのか知らない。そういう地上人見たことがない。
ここから先はもっと危険だ。そうだ、長老がこれを渡せってきっと役立つ。我々はここから先へはいけない。幸運を祈る。一つ聞くけど、普段は私、あなたをなんて呼んでる？なんでいきなりそんなことを？いいから答えて。ダーリンでしょ？リン。よかった本人で。さっき別の人に変わってたから確認が必要なの。ダーリンって呼ばせるためじゃないからね。別の人？顔はそっくりだけどダーリンより100倍怖いの。おかしいな、全く記憶がないんだけど。ここの場所を脱出したらまた話そう。あ、うん。いや気になるね。あ、双剣手に入った。あ、ここで双剣が手に入るんだ。来た来た。自由度は高い攻撃方法や速い攻撃速度を持ち合わせています。いいじゃん、装備してみる。ここ近接戦闘のここかな。あー増えた増えた。一旦これ外して、すべてのチップを外す。ここのさ、すべてのチップ外したら OK で、ここの特典の方行こうかな。よし、これでスロットに。どんな感じかな。ここどこだろう。あ、なんかフラグか。ここはマップでいうところのとこなんだろうね。あ、さっきの場所とはまた別の場所かな。あ、一応ね、あいつが何者か分かんなかったけどね。さっきのところの奥か。なんかちょっとあれかな。見とく。なんないかな。助けてもらえなかったら死んでたからね。で、こっちかな。出口は。あ、ここっぽいね。なんだこれ。どうもなんか声に従う。どうもこう入れ替えることができるっぽいね。うまくいけば弾が落ちる。
で、ここをオンにすることによって、ほうほうほう、こっちもいいけどね。上に行くのかな、まあ、うまい具合にこう切り替えて切り替えて登っていくみたいだね。まずはこっち側の多分登れるっていうか通れるのかなから、あそこに多分行くんだよね。こう行ってこう行ってこう、これがまた上に行けるんだよね。これまた上に行ける。あ、なんかいる。ここはあー、セーブポイントか。よし、まあ、本日はここまでしましょう。まあ、次回ね、ここどうも抜け出せるっぽいんでね、なんとか抜け出して地上に戻りたいね。いやー、でも何だったの、何だったんだろう、あの覚醒じゃないけどさ、アンのこう2つ目の人格みたいなね。まあ、そこら辺もちょっとまだ分かってないけど、次回そこら辺も分かっていくのかな。まあ、今後ちょっとこうさと、なんか計画とかさ、ちょっと意味深な発言も結構いっぱいあったけどね、そこも気になりますよね。いや、今後の展開が楽しみだ。てなわけでね、本日もお付き合いいただきありがとうございました。もしよろしければね、また次回もぜひぜひ見に来てください。ではでは、お疲れ様でした。